はい、どうも白石秀則です。久々に、一発アフレコグルメ動画行きたいと思います。ちょっと先日ね、涼香の方行ってまいりました。涼香大好きなんですよね。つけ麺を食べに行きましたということで、一応メニューをバーッと見せてますが、ここでも僕は毎回頼むものは決まっております。はい、塩つけ麺と、はい、ご飯の前にね、野菜食べた方がいいということで、お野菜も頼んで、こちらの方食していきたいと思います。もちろん、白の神様、そう米粒もありますということで、食べていきたいと思います。つけ麺といったらね、こってりなイメージがありますが、このつけ麺、あっさりしていて、カツオなんですかね、カツオで出汁を取ってるんですけども、ほんと香ばしいんですよね。早く食べてください。はい、行きたいと思います。この日ね、徹夜でね、撮影をしてね、もうね、満身創痍の状態、そして髪の毛ベトベトの状態で、やっておりますが、どうなんでしょうか。はい、パクリ、米がいいですよ。はい、お箸の持ち方気にしないでください。はい、もうね、あのつけ麺慣れてないんでね、こんな切れていっちゃいますね。はい、非常に汚いですね。食べていきましょう。パクリ、ジュルジュル。はい、あまり僕ジュルジュルしないですね。すぐ麺切っちゃうタイプなんですが、美味しい。グビグビっといきましょう。はい、全部食べきりました。はい、ありがとうございます。はい、絶賛リバウンド中でございます。このね、グルメ動画ね、結構ね、素材の方集まってきておりますので、またね、どんどんアフレコの方一発動画出していきたいと思っております。何かしたいんですか。食べたね、ごちそうさまでした。はい、というわけで、またね、チャンネル登録高評価の方お願いします。白石秀則でした。最後噛んだ。